皆さんこんにちは、うゆです。ご視聴ありがとうございます。本日はスバル WRX 実車レビューエクステリア編をお送りいたします。何卒よろしくお願いします。こちらの車はスバルのスポーツを象徴するお車で WRX という名前を冠しております。もともとインプレッサ WRX という名前があったんですけど、そこからインプレッサと WRX に分かれて、そしてこの WRX も以前までは WRX-STI というよりスポーツ走行に特化したモデルもあったんですけども、現在ではこの WRX-S4 のみが国内で生き残っているモデルとなります。ではそのグレードのラインナップなんですが、エントリーグレードの GTHEX は STI という文字は入っておらず、そこから50万ほど金額が上がって STI スポーツ R があります。そして今回 STI スポーツ R にブラックリミテッドが追加されまして、今回ご紹介するのはその STI スポーツ R ブラックリミテッド、価格は530万2000円というお車でございます。すべてのグレードにアイサイト X が搭載されているので EX という表記もされております。また STI という文字のついていない GTHEX は STI のスポーティーな装備が一部省かれたグレードですね。では次はボディサイズ見ていきましょう。全長4670、全幅はしっかりあって1825、全高1465、ホイールベースは2675で、車両重量は1610キロ、最小回転半径5.6メートルということで、サイズとしては結構大柄でしっかりとした大きさですよね。そして本車両ボディカラーなんですが、非常に深みのある紫、ギャラクシーパープルパールと呼ばれる、ちょっと発音をしにくいんですけど、かなり暗めの紫で、その中にパールも入っているんですけど、このパール感はね、しっかりと光が当たったところだけしかいい意味であまり感じられず、結構ソリッドっぽく見えるような、そういったカラーですね。ただしこの辺り光がちゃんと当たっているところはちゃんとパール感も感じますよね。ということで本日はこちらの車両でエクステリアからじっくり見ていきましょう。まずはこの WRX-S4 のフロントフェイス、ワイドで角張った雰囲気がなんともスバルらしいです。そしてボンネットフードにはもはや象徴的なこのボンネットフードダクト、こちらはインタークーラーを冷却するための空気の取り入れ口で、もともと機能的な装備なんですが、もはやスバルのアイコニックな存在にもなっておりますね。そしてこの周辺のデザインもエアスクープを生かすような、周囲が盛り上がっている形状をしていますね。内側のラインはダクトに沿って直線的に前に伸びていて、外側のラインはフェンダーから内側に大きく切り込んできてバンパーにつながっておりますね。そのフロントの中央部分に備わっているグリルはセンターにスバルのエンブレムがついていて、そこから左右に直線的なラインがグリルを押し広げています。塗装はダークシリカという塗装で、メタリックの入ったブラックでグリル全体が同じ色で塗られておりますね。デザインとしては Y 字が横向いたような形状が外側に広がっていくような形をしております。さらにチェリーレッドの STI のエンブレムもついていて、中央から外側に広がっていくような形状のグリルですね。そしてヘッドライトはこのグリルからつながるようなラインがこのライトに突き刺さるような、そんな形状をしていて、内側は鋭く尖った形状です。またライトチェックは後ほどしていきます。バンパー側にはフォグランプも備わっておりまして、このフォグランプの周辺はミト層樹脂パーツで、ここはグリルにはなってないんですけど、デザインとしてはフロントグリルと同じように Y 字が横向いたような形状をしております。そしてミト層樹脂表面には空力テクスチャーが施されていて、この辺り全体表面を流れる空気をできるだけ乱さずに整流する効果があります。身近なものでいうとゴルフボールの表面の凹凸と同じ効果がこのバンパーにも備わっているということですね。で、バンパー下側にもダクトが備わっておりまして、樹脂パーツは左右につながっております。センターのリップ部分には空力テクスチャー備わってないんですね。表面は無地です。しかしバンパーサイドにもここエアロパーツが備わっておりますね。こちら前方から見てみるとしっかりとサイドに張り出すような形をしていて、
ここもどういった効果があるかは詳しくは分かりませんが、空気を整流するエアロパーツなんでしょうね。フロア下を覗き込んでみると全面パネルが敷き詰められておりまして、このパネルにもこちらですね、中央部分表面に六角形のハニカム形状がこのカメラ越しでも見えておりますでしょうか。ここも空力テクスチャーが備わっていて、ボディの裏側までしっかりと空気の流れを考えられている作りになってるんですね。こちらはフロントサスペンション、ボクサーエンジンを搭載するためにスペース的にはやはりストラット式がいいのでしょうね。そしてダンパーには ZF 製の電子制御ダンパーが装備されております。またこのフロントロアアームはアルミの単造でできておりまして、さらに外側のジョイント部分はピロボールブッシュということで、ダイレクトなフィーリングを得られるような非常にスポーティーな作りがされております。こちらが WRX-S4 のフロントフェイス。細かいところまで見ると WRX だけの特別感を感じますし、それだけスバルも大事にしたい一台なのではないでしょうか。ではサイドからデザイン見ていきましょう。やっぱこのセダンの形いいですよね。ぷくっと膨らみのあるフロントフェンダーからフロントドア、リアドアにかけて滑らかな曲線のプレスラインが後ろまでつながってきているんですけど、最後のピラーのところで全体的にうまくまとめられております。前方から続くラインは内側にグッと入ってきていて、その外側にラインが一つ追加されるんですよね。ちょうどリアドアのこちらアウタードアハンドルの下あたりからかなりくっきりとしたラインが後ろに伸びてきていて、これが外側にグッと張り出すことによってリアフェンダーのボリューム感がより一層強調されて、迫力のあるスポーティーな見た目に仕上がっております。ウィンドウのモール部分は全てマットな質感の黒いパーツで囲われていて、走るために無駄なものは一切つけないような印象ですね。そしてアウタードアミラー、ここがブラック塗装されているのはブラックリミテッドの専用装備で、ここのブラックも少しメタリック感のあるきらびやかな黒色ですね。そしてまた空力のパーツなんですけども、フロントフェンダー後ろ側にはエア抜き用の大開口のダクトが備わっていて、そのフェンダーアーチの表面は全て先ほども紹介した空力テクスチャーがあしらわれております。さらに前方にもエアアウトレットが備わっておりますので、ここから空気を排出することによって回転物であるタイヤ周りで乱れやすい空気をなるだけ整流して後ろ側に流すような効果があると言われております。樹脂パーツはフロントフェンダーアーチからサイドステップを通ってリアのフェンダーアーチまでつながっておりますね。リアのフェンダーアーチ部分にも後ろ側にフロントと同じようなデザインが入っておりますが、こちらはダクトにはなっておりませんので、デザインとしてのアクセントに付けられているんでしょうね。全体的な形状としては角張ったしっかりと幅のある形状です。サイドステップのミ塗装樹脂ももちろん全て空力テクスチャーが表面に入っておりまして、ドア下が大きく内側にくぼんでいて、そこからこの樹脂パーツが外側に張り出すような形で設置されておりますので、空力としての効果ももちろんあるんでしょうけども、見た目も非常にスポーティーでいかついデザインですよね。こういったデザインもスポーツカーのワクワクさせてくれる要素の一つだと思います。ではホイール見ていきましょう。18インチのブラックに塗装されたホイールで、ブラック塗装は STI の装備です。ただこちらの塗装、間近でよく見ると結構グレーっぽいというかダークグレーのような、そんな風にも見えますね。でちょっとメタリック感も入っていて、角度によってはそのメタリック感も感じられます。スポークのデザインは非常に複雑で、太いラインと細いラインが交互に折り重なり合うような独特な形をしておりますね。装着タイヤはダンロップの SP スポーツマックス GT600A という高性能なスポーツラジアルタイヤが装備されます。サイズはワイドで低扁平な 24540R18 です。リア側も同じく 24540R18 です。どうでしょう、このサイドのデザイン、スポーティーさはさることながら車としての基本形とも言えるようなセダンという形、今や国内では絶滅危惧種ではありますが、僕個人としてはこのセダンという形が好みであったりもします。
ではリアのデザインを見ていきましょう。こちらも非常に迫力がありますね。ルーフは全てボディ同色なんですけども、後方にあるアンテナはブラックに塗装されております。そしてここからもセダン特有の形で、なだらかに後ろにつながってくるリアガラスとそれを支えるサイドのピラー、そしてそこから水平に角度を変えてトランクフードが後方に少し伸びております。でこのトランクフード、後端はダックテールのような少しつまみ上げられた形状です。テールランプはカタカナのフの字のような形で両側に引っ張られるような形状をしております。その中央部分は黒いパーツで左右をつなぐデザインになっているんですけども、ここの黒いパーツもややメタリックが入っております。トランクには STI とシンメトリカル AWD というエンブレムがついております。反対側には WRX-S4 の文字、この S4 という文字も立体的なデザインですね。そしてリアバンパー見ていきますと、非常に複雑な形状で、マフラーがもう左右に2本ずつの4本出しで、いつでもやる気満々といった印象ですね。細かく見ていくと、リアバンパーも全て表面には空力テクスチャーが入っておりますね。そして空力パーツがもう一つ、リアバンパーにはこのスリットが入っている部分、ここも僕が後ろから指を出すとこのように貫通しているので、バンパー内の空気を排出するためのエアロパーツなんですね。本当にいろんな空力パーツがあります。バンパーのセンター部分、ここにはディフューザーのような形状のデザインがされておりますが、空気が抜ける形状ではないので、ここはおそらくデザインとしてのこういった形が作られているんだと思います。ディフューザー形状もそうですけども、センターにリアフォグもついていて、この辺りのデザイン、スポーツカー好きの心をくすぐってきますよね。でリアバンパーの真後ろ側にはテクスチャは何も施されておらず、その上側ですね、平面状になったところだけに空力テクスチャーが施されております。こういった作りもちゃんと使い分けられているということは、効果があるところに細かく空力パーツを配置させているんでしょうね。そしてこの造形に4本出しマフラーが非常に迫力のあるリアビューを演出しております。そしてこの左右2本ずつのマフラー、サイドに STI のエンブレムなどは入っておりませんね。ここは4本出しということで、それだけで十分伝わるということでしょうか。リア側からフロア下覗き込んでいきますと、エンジン側から1本でつながってきているマフラーはリアピースで二股に分かれております。そしてその二股に分かれた排気管が太鼓の後ろでまた2つに分かれていますね。そしてリアバンパーの形状も下側までしっかりとぐるっと回り込む形状をしていて、裏側にも空力テクスチャーの処理がされております。このような形状にすることによって、フロントから流れてきた空気をしっかりとリア側まで引っ張って、車の下を流れる空気の流速を上げて車体が浮き上がらないような作りがされているのだと思います。リアのサスペンションはダブルビッシュボーンで、こちらは縦や横の動きにも非常に応用力が高く、その分少しスペースを取るようなサスペンションです。そして4駆のシステムには VTD-AWD、後輪駆動を軸としてよりスポーティーで刺激のある走りを提供してくれる4駆システムのセッティングに仕上がっております。そしてさらにアクティブトルクベクタリングもついておりますので、コーナリング時の内側の車輪に軽くブレーキをかけてあげることで、より気持ちのいいライントレース性能を発揮してくれます。こちらが WRX-S4 のエクステリアデザイン。どこから見ても刺激的でエキサイティング、各パーツ一つ一つに特別感も感じられる、そんな作りなのではないでしょうか。ではライトチェック、ヘッドライトから見ていきましょう。 WRX は安全性にも抜かりがありませんので、ヘッドライトの機能としてはアダプティブドライビングビーム、ステアリング連動ランプがついております。ヘッドライトはよく見ていきますと、ライト上面のシャープなラインが外側でぐっと内側に太いラインで入り込んでくるようなメリハリのあるデザインで、その中央部分に LED のプロジェクターが配置されております。このプロジェクターも周辺はメッキのパーツで覆われていて、すごくメカメカしいデザインになってますね。
そしてライトユニットの内側なんですが、ここはねグレーのパーツが使われているんですね。ちょっと反射して見えにくいんですけども、この内側にグレーのパーツが入っているのはあまり他の車のデザインでは見かけないカラーリングですね。ポジショニングライトを覆っているシルバーのパーツは後方までぐっと回り込んでおりまして、このシルバーのパーツの後端にスバルという文字も入っております。こういった細かい作りもスバルファンの心を掴んで離さないのではないでしょうか。バンパー下側には LED のフォグランプがついてます。次にハザードランプを点滅させました。先ほどポジショニングランプが光っていたところが切り替わってハザードランプが LED で発光しております。ポジショニングランプは完全に消灯していて、ワイドでボリューム感のあるウインカーが目立っておりますね。では次はテールランプのデザインも見ていきましょう。トランクフードの外側にカタカナのフの字が横に引っ張られたようなテールランプで、その形に沿うようにランプが発光しております。一見シンプルなんですけども、よく中を見ていきますと、この辺り非常に複雑なクリスタルのような宝石のような輝き方をしているのが分かりますかね。結構奥行きもあってライトの光が複雑に反射するようなデザインがされているんですね。そして端の方にはここにもスバルという文字が刻まれております。やはり他のスバル車とは一味違うデザイン性を感じますね。そしてバンパー中央にはリアフォグランプが設置されておりまして、リアフォグランプは状況に応じて使っていただくのが無難だと思いますので、光らせたい気持ちはわからんでもないですが、運転マナーを守ることはそれよりもかっこいいと僕は思います。それではエンジンルーム見ていきましょう。もちろんエンジンはスバルのボクサーエンジン 2.4 リッターの水平対向4気筒直噴ターボエンジンですね。スバルの伝統的なピストンが横向いたエンジンなんですけども、最高出力は 202kW275 馬力を5600回転で発生させて、踏めば踏むほどドライバーの高揚感を高めてくれます。そして最大トルクなんですが375ニュートン、非常に高いトルクが低速の2000回転から中高速域の4800回転まで発生し続けてくれるので、この加速感は人によっては恐怖を感じるレベルのスペックなのではないでしょうか。一方で燃費性能は 10.7 キロ、使用燃料もハイオクということで、言ってしまえば今時ではない、とても燃費がいいとは言えないんですが、それがこの WRX というお車です。このスバルがこだわる水平対向エンジン、ボクサーエンジンというのは、メリットとしてはシリンダーを往復するピストンが上下運動をするのではなく、真横を向いた状態で往復運動をするので、その分高さが抑えられて低重心化することがまず一つのメリットですよね。そしてスバルはさらにそこにシンメトリカル AWD という名の通り、左右のバランスを細かく対称的に作り上げることで、低重心かつバランスの取れた4駆システムというのを作り上げてきたんですね。そのためこのインタークーラーがエンジンの上にあって、ボンネットフードのダクトからこれを冷却するような形になっているのも、スペース的にはエンジンの上に余裕があって、かつそれほど重いものでもないですし、バランスなどを考えた結果ここに配置されているという非常に効率的な作りの結果、このようなデザインに収まっているわけで、ボンネットフードダクトも賛否両論というか、デザインとしてあまりかっこよくないというような話もありますけども、そういったスバルの車作りへのこだわりがこのようなデザインにも反映しているのだと分かると、もう少しボンネットフードダクトへの見方も変わってくるのではないかと思っておりますが、皆様いかがでしょうか。スバルの魅力、コメントでいただけると僕自身も勉強になりますし、見ていただいた方の参考のためにも教えていただけると幸いです。ということで本日はスバル WRX-S4 エクステリア編として外装を中心にお伝えしました。次回インテリア編で内装装備詳しくご紹介いたしますので、ぜひそちらもご覧いただいて、そしてついでにチャンネル登録、グッドボタンもしていただけると今後の活動の励みになります。
このように車の魅力をできるだけ皆様に発信して、見ていただいた方のカーライフがより良くなるようなチャンネルにしていきたいと思っております。またカーライフサポートサービスとしてお車の売買がより効率的にしていただけるようなトゥカムダイレクトオークションというのをしております。車買うだけ売るだけでも結構ですので、ご興味のある方はぜひ公式 LINE にてお気軽にご相談ください。それでは本日の動画は以上です。皆様のコメントやグッドボタン非常に励みになっております。ありがとうございます。また次回の動画も何卒よろしくお願いします。